猫はなぜ水を嫌う？お風呂が苦手の本当の理由。猫は水が嫌いというより濡れるのが不都合なだけです。猫の引けは水を含むと重くなり、体温調節や動きに影響すると考えられているからです。少し濡れただけで動きが鈍くなるのは、本来の周囲差が失われる感覚があるためと推測されます。猫にとって水は危険というより、パフォーマンスが落ちる要因。だから避ける行動が多いのです。猫のなぜの答えはコメント欄へ。また見てにゃ。